先生方ありがとうございました。続きましてプログラム15番届けアリランの歌プロジェクトの皆さんです。曲は9月1日私たちは集う日体寺遠視同胞慰霊碑、曲集41ページございます。2曲目、あなたと私のラプソーディー44ページ、3曲目、こちら少し訂正がございます。同じと違いのラプソディでございます。はい、これは42ページですが、こちらも訂正がございます。太田裕子作詞作曲でございます。それではお願いいたします。失礼いたしました。福井恵子作詞太田裕子作曲でございます。失礼いたしました。それではよろしくお願いいたします。9月1日私たちは集う、という曲ですが、名古屋の覚王山日体寺というお寺がありますが、そこに、遠視同胞慰霊碑というのがあるんですね。昨年の9月1日にアリランの歌プロジェクトとなるということで、藤村先生に誘っていただいて参加しました。その時まで私は、その慰霊碑があることを全く知りませんでした、ね。その後で藤村先生がなんかもっと皆さんにこのことを知らせたいと、この慰霊祭やってる方たちが、第二次コリアの方々が言っている、それじゃあ、歌を作ればいいと提案してきましたとおっしゃるんですね。で、合唱団希望の練習の時に藤村先生がそうやって、合唱団希望が一緒に作りますと言ってきましたと言われるんですね。でと思って、で誰か参加できませんかって言って、ちょっとみんなちょっとね、うつむいちゃうんですけれども、しょうがない、誰も行かないとね、藤村先生が合唱団希望を作るって言っちゃったらちょっと行かないとかっこ悪いなと思って、で3人の者が、私と福井さんと近藤さんと、合唱団希望から参加して、歌作りをしました。で、一生懸命勉強して、詩にしたんです。9月1日にそのような集まりがあるということを皆さんにお知らせするような歌をというふうに受け取って、一生懸命考えました。ところが説明的なその文句になっちゃって、でまた説明すればするほど実際在日の方たちの感覚とずれてしまう、うまくいかないということがあって大変苦労しましたけれども、なんとか一緒に何回も毎月集まって話し合いをするうちに、形になってきたものです。今年の9月1日この歌をこの慰霊祭で、歌うことができました。昨年参加した時には本当になんか距離がある感じで、私たちここにいてもいいのかしらと。昨年はソウルの少女という創作曲を作ったものですから、それを歌ったんですけれども、なんだかちょっと違和感がある感じだったんですが、今年は実際顔の若い人たちも一緒にいて、歌うこともできて、すごく近づいた感じがしました。今日はちょっとそのメンバーが、希望のメンバーしか来ることができなかったんですけれども、みんなで作った歌ということで一生懸命歌いたいと思います。Thank you.
Please.